ドローンレースチャンネルマスピーです。今回は山の紅葉に向かってフライトしてみました。ベータ FPV HX115 っていうねマイクロドローントゥースピックをね飛ばしてみました。こちらねフルハイビジョンで撮れるんですよね。前にも言ったことあるんですけど、フルハイビジョンで飛べる、多分ねここら辺に出すと思うんですけど、なんかトゥースピックっていうねマイクロドローン、確かね 75g 前後かな、それぐらいの機体を飛ばしてみました。でそれをね今からね、その映像をこれから上げますんで、もしよかったら見てください。じゃあとりあえずどうぞ。結構ね飛ばしてて楽しかったかな。あと雲が出てて、もう途中もう1時間ぐらいしたらもう真っ白になったんですよ。周りはね真っ白になっちゃったんで飛ばせなくなっちゃったんですよ。本当に朝だけかな、朝一発目は雲が出てて、でその雲がなくなって、でその雲がある時はある時ですぐに雲の中入ってきて楽しかったんですけども、雲がなくなったらやっぱ見晴らしいですね。でその後もうほんと綺麗だなと思った後、30分もう1時間もしないうちにあっという間にもう真っ白、もう周りが見えない状態になっちゃったんで、もうフライトを諦めました。朝一撮った映像でした。こんな感じでねマイクロドローンとかの撮影とかね、そういうのもやってます。今回はね DJI でも忘れちゃったんですよね。
今回 DJI 持ってかなかったんで DJI の映像はないんでトゥースピックだけだったんですけども、またね、チャレンジしてみようかなと思ってます。山はね綺麗で楽しいね。まあ、ちょうど紅葉グリーンもいいけど紅葉も楽しいかなと思いました。はい、そんな感じでやってますんで、面白いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ドローンレースチャンネルのまさぴーでした。じゃあバイバイ。